こんにちは、ウィンディーステーションの宮田です。今日はここはどこですか？寝型遺跡、旧石器人骨、何のことか分かりませんね。宮田さん、こんにちは。こんにちは。はい、寝型遺跡の調査に携わっている久野と申します。この寝型遺跡から見つかった化石は大変貴重なものがたくさん出土しております。今日はこちらにある寝型遺跡と浜北寺についていろいろと勉強していただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。始まりました、浜北 Now TV。 浜北で働きながら浜北のことを全く知らないスタッフの宮田、少しでも浜北のことを知ってもらうための今回の企画。先生は近年の寝型遺跡発掘調査に参加している久野さん。題して寝型遺跡と浜北人で浜北を学ぶ。久野さん、遺跡といっても何にもないんですけど、私のイメージしてた遺跡ってこんな感じなんですけど。宮田さんがイメージしているのは今から4000年から3000年前の、縄文時代の遺跡のことですね。でもここは1万4000年前の旧石器時代の遺跡なんですね。旧石器人って何ですか？旧石器って、縄文時代より、前の時代で、今から1万4000年よりももっと古い時代になります。一般的に氷河時代と言われていて、大変寒い時代になっています。ここが実際の発掘現場なんですか？はい、そうです。その昔ここでは、石灰岩の採掘を、長いこと行っていた場所です。そして、この石灰岩を削っている時ですね、洞窟がこの中にありまして、そこの土砂をこう邪魔だもんですからかき出していく中にですね、たくさんのですね、化石の骨が見つかっています。その中にですね、人間の歯らしいものがあったことから、地元の歯医者さんにその歯を持ち込んで見てもらったところ、これは人間の骨だということが分かったんですね。それからここから、人骨が出るということで、東京大学の先生を招いて発掘調査を実際行ったわけです。その結果、ここからは今から1万4000年前と1万8000年前の人骨の化石が発見されて話題になったわけです。石灰岩を採掘してたってことなんですけれども、あの辺も石灰岩なんですか？そうですね、あの白く見えるところはみんな石灰岩になります。ここえぐれていますけれども、もともとは一つの山で、石灰岩を採掘するためにかなり掘り込んだここ跡になります。久野さん、寝型遺跡についてすごく興味が湧いてきたんですけど、実際に出土した骨って見ることはできますか？出土した骨はですね、現在東京大学総合研究博物館の方に、保管されています。その人骨の模型がですね、市民ミュージアム浜北に展示していますので、そちらを見に行きましょうか。お願いします。宮田がやってきたのは市民ミュージアム浜北歴史資料館。浜北文化センター内に併設されており、浜北の遺跡や古墳からの出土品を中心に展示しています。これが浜北人骨なんですね。思ったより少ないですね。長い間に洞窟の中でですね、水や土に流されてですね、こんな破片になってしまっています。でもこんな破片でもですね、たくさんの情報量を持っていて、いろんなことを知ることができます。こちらの左側にあるのが仮想人骨、今から1万8000年前のですね、本州最古の人骨の化石骨になります。すねの骨ですね。それからこちらが上層人骨です。頭の頭骨、それから腕の上腕骨、それから腰骨の寛骨、それからここの尺骨という骨が見つかっています。こちらが1万4000年前の人骨になりまして、この骨からね、いろんなことが分かりまして、20歳代のですね、女性の骨、それから身長も
143センチぐらいの人だったってことが分かっています、うん、こういったことがですね、骨をこういろいろ調べることで分かっていまして、私たち日本人のルーツを知るですね、大変貴重な資料となっています。すねの骨なんて結構ちっちゃいけど、すねって分かるもんなんですね。あの人骨を研究している人はですね、はい、本当にあの小さなかけらでもどこの部分か、人骨のどこの部分かっていうのはあのしっかり、分かります。ですからこれほんの7センチぐらいの骨なんですけれども、はい、ちゃんと右足のすねの骨だってことは分かります。ちなみにこの上層下層っていうのは年代が違うんですけど、何のことですか？はい、あのこの上層下層というのは、地層のことです、うん、で、ご存知の通り、土などがこう堆積していくと、最初に積もった上にどんどんとあの積もっていくですね。そうすると下の方の最初に溜まった土が下になります。で後から積もった土が上になります。ですからそういう意味ですよね、下の方に溜まった地層を下層、上の方に堆積した土が堆積した地層を上層と言います。ですので洞窟の中で、溜まった土の地層によってこのように私たちが任意に呼んでおりまして、1万8000年の年代が分かっているものが、下層、そして1万4000年の年代が分かっているものが上層ということで説明しています。根形遺跡の下層からは虎の骨の化石であるとか、狼の化石であるとかが発見されています。というか日本に虎や狼がいたんですね。旧石器時代のこういった洞窟からは、虎の骨が見つかっているんですけれども、その後の縄文時代から見つかっていないので、早い時期に、日本にいた虎も絶滅してしまったことが、こういった骨が見つかったことから分かっています。また、狼もですね、今からやっぱり百数十年前、明治時代までは日本に狼いたんですけれども、こちらも狩猟の対象になったためにですね、ほぼほぼ捕獲されてしまって、今では、絶滅した動物として、日本列島にはいない。ただやはりこういった洞窟からは、たくさんの虎や狼の骨が見つかっています。特に根形遺跡からは8頭分もの虎の化石が、見つかっていまして注目されています。久野さんにとって、浜北人と根形遺跡ってどんな存在ですか？浜北人はですね、日本人のルーツを物語る上で、欠かせないものです。その根形遺跡の調査にこう参加できるってことはですね、なかなかできるものではありませんので、そういったものに、参加させていただいたってことはですね、私の中でも大変、思い出深いものになりますし、またこの出土したものをこれから研究していくとですね、もっといろんなことが分かってきます、うん、そういったものにですね立ち会えるってことを非常に、嬉しく思っています。浜北人骨はめちゃくちゃ貴重。お、どんなところが？もうかなり昔の前のやつ、骨が本州でここだけで見つかってるって言ってたので、いやそんなにすごいものがここにあるとは思っていなかったので貴重だなと思いました。撮影終了後、撤収準備をしているスタッフに宮田からカメラを回せとの指示が。マサさん、はい、私もう我慢できません。え、何、どうした？浜北人や根形遺跡についてもっといろんな人に知ってほしいです。
こんな貴重な歴史が浜北にあることを皆さんに知ってもらいましょう。宮田のおせっかいのコーナー。私宮田がここ浜北駅前を通る皆さんに浜北人について披露して感動を共有していきたいと思います。浜北人って知ってますか？全然知らないあと YouTube、 ああ YouTube 見れるんですね、はい、そうです。ここの QR コード読み取ってもらえた、はい、ここか読み取ってもらえれば、はい、あの見れますので、はい、ありがとうございます。来た。これが説明って、説明が難しいですね。苦の声がすごすぎますね。なんて説明すればいいだろうか。浜北人って知ってます？ねがた遺跡とか浜北人とか知ってます？あそこの遺跡で出たんだ。そうだよね。あの岩水寺とか、あの 聞いたことがある程度です。そんな一個知識はないですよ。あの根形遺跡と浜北人って知ってますか？あ、聞いたことはありますよ。あ、本当ですか？あの根形遺跡と浜北人って知ってます？聞いたことありますか？あ、知ってますか？何で、うん、地元なんで。あ、こんにちは、浜松ケーブルテレビなんですけど、すいません、根形遺跡と浜北人って聞いたことありますか？ないですか？あの、こんにちは、はい、あの根形遺跡と浜北人って知ってますか？うん、知ってます。あ、知ってますか？はい、あ、何で知ったとかありますか？あの、はい、うちが浜北のオロで、うん、はい、あ、そうなんですね。で、ネガタにここ近いんです。で、浜北原人は、うん、もう三日日原人と同じ小さい頃にねすごい勉強したので。あ、そうなんですね。はい、とか浜北人って聞いたことありますか？浜北人はね、やったり勉強して勉強、あ、学校でやりましたか？新人の人骨。体積とか浜北人って聞いたことありますか？わかんないですか？あの浜北にお住まい、地元ですか？あ、地元。あ、そうなんですね。あの体積とか浜北人とか聞いたことあります？ないです。あ、ないですか？どこの方？浜松、浜北。あ、浜北です。あ、地元なんですね。はい、あ、そうなんですね。あの皆さん意外に知ってましたね。私が知らなかっただけみたいです。もっと皆さんとお話ししたかったんですが、残念ながらお時間が来てしまいました。皆さんも根形遺跡と市民ミュージアム浜北で旧石器時代のロマンを楽しんでみてください。続いては浜北を愛する人たちに浜北愛を語ってもらう浜北ラバーズ。今回は結成23年、名倉バンドリーダーの名倉誠さん。オリジナル曲ふるさと浜北を歌うなど浜北愛あふれるバンドマンです。そうですね、もう浜北にね、もう本当にもう私もう67、今度68になりますけどね、もうずっとここで、生まれ育って、いろいろ、そこで生きてきましたけどね、もう浜北っていうものがね、もう身についてますのでね、身に染みてますので、なんですかね、まあ一番、まあ日本で一番いいとこだなと思ってね、もう手前味噌では思ってますけど、まあ、あのね、知らない人もぜひ浜北の方へ来ていただければと思いますけど。なんとなくこう天から降ってきたような感じでね、すぐできたんですよね、ふるさと浜北っていう、まあ本当に浜北愛が、そこで若いながらになんかすごいこうなんですかね、できたんですね。で今またちょっと聞いてもらえば分かるんですけどね、なんとなくこう浜北をこう歌ってる、まあ、自分で言うのも失礼、あのなんか変ですけどね、いいかななんて今つくづく思います。どこまでも青く輝く